ラース司令、まもなくオペレーションライトニングを開始します。三島兵八が消えてから半年、ようやく掴んだチャンスだ。ああ、今日こそ世界の敵を撃つ。全てはあいつにかかっている。頼むぞ風間爺。世界に戦争の種をばらまいた大罪人が今さら何の用だ。三島和也、お前の存在が世界に争いを生む。抜かせ。その戦争を始めたのは貴様だろう。全てはデビルの血を根絶するためだ。貴様は自分自身すら否定するか。愚かだ風間仁。黙れ。罪を償わねばならない。デビルの力を持つ者として。貴様、俺が殺す。茶番はいい。さっさとデビル化するがいい。お前を殺し全てを終わらせる。Let's go!
彼を殺し。血を引いていながらこの程度か。俺を殺さなければより多くの人間が死ぬことになるぞ。俺はまた守れないのか。覚悟も執念もお前は全てが浅い。Admiral, a few city blocks have been lost. The top brass has given us attack orders. C'est inutile. Ignorez ça. Reben,
Donnez la priorité au sauvetage des survivants. Vous vous montrez finalement tel que vous êtes vraiment.全世界の人類に罪ある。貴様ら人類は自ら戦うことを忘れた弱者どもだ。臆病者が作った世界や料理になぜおとなしく従う。バカバカしい。目を覚ますがいい。くだらぬ世界のルールを俺が書き換えてやる。通信途絶。軍事衛星が次々と撃墜されています。俺が支配する世界で生きる資格があるのは力を示せる者だけだ。ここに俺はザ・キング・オブ・アイアンフィスト・トーナメントの開催を宣言する。強き者はトーナメントに集え。己の拳で栄光を勝ち取るがいい。ただし力を示せぬ弱者は国ごと消えてもらうことになる。さあ全人類よ、世界を闘争で満たせ。いい、ジン。風間の拳は…くそ…
和也よ。お前に三島を継ぐ資格があるか見せてもらうぞ。わしが率いる三島財閥主催の格闘技大会、そこは史上最強を求めた格闘家たちが全世界から集う部の共演じゃった。あまたの格闘家たちも所詮わしの敵ではなかった。奴以外は奴はわしから全てを奪い去った。力こそ全てだ。俺は手に入れた圧倒的な力、この大会が俺の波動を飾る最初の一歩となる。戦いの価値、俺は一人の女に出会う。恐れることなく近づいてきた風間純、不思議な女だった。セイヤー、勝ち進んだ俺の前にある。生きていたとはな。まさかこの俺が。貴様は俺の手で必ず。三島財閥当主の座に返り咲いたわしは、ある伝説を耳にする。古来より南米の奥地には刀身が眠るという。究極の武を手中にできるというその伝説にわしは魅せられた。しかし探索は失敗に終わる。俺は母がいてさえくれればそれでよかった。なぜだ。その頃俺は母の遺言に従い三島平八のもとに身を寄せていた。力だけを求めていた。圧倒的な力。俺は平八に勧められるまま大会に参加した。そして奴は現れた。母の仇を前にした時、何かが俺の中で弾けた。力のためには血縁の死さえ厭わない。呪われた三島の地。あの時何があったのか思い出せる。仁の行方を追っていたわしは一枚の写真を入手する。そこには全身に火傷を負った男の姿が映し出されておった。間違いない、この男は。写真の男が和也だと確信したわしは、遺体の行方を追っていくうちに G 社という新興企業に行き当たる。 G 社は入手した和也の遺体から遺伝子データを解析し、
新たな人体を生み出そうとしておった。事実を知ったわしは鉄拳衆を引き、神社研究施設へと向かった。生きておったのか。奴を消せ。手段が問わん。と取り逃がすとは。だが和也よ、三島財閥当主の座をかけたこの大会、無視することはできまい。舞台は整った。あとは現れると思っておった、ジン。カズヤをしのぐほどのその力、わしがもらう。私は諦めんぞ。いつの日か必ず。何者じゃ、貴様ら。三島もこれで終わりだ。その頃俺は、あの時俺の中で何か、50年前息子である平八から全てを奪われた男、三島陣八、かつて最強の剣士と呼ばれた男に俺は勝った。そう、力こそ全てだ。当主となったジンは世界に対し独立と宣戦を布告した。ジンは言う、圧倒的な力で全てを終わりにすると。三島財閥の全世界掌握は時間の問題と思われていた頃、ジン社が三島財閥の前に立ちはだかる。その頃から俺はこの戦いに疑問を抱くようになっていた。俺たちのこの戦いは本当に正しいのだろうか。俺は志を同じくする者たちと共に鉄拳衆全兵力の半数を引き連れ、三島財閥からの反乱を決意する。そんな中、G 社はジンに莫大な懸賞金をかけると発表。 G 社の発表に呼応するように三島財閥は大会の開催を宣言した。大会が進行する中、ジンの行方を追い中東の遺跡に向かった俺たちは、太古の化け物アザゼルの復活を目の当たりにする。自ら戦争を引き起こすことで世界を負の感情で満たし、アザゼルを復活させ、アザゼルもろとも追消滅することで世界を救う。それがジンの真の狙いだった。果たしてそれは正しい道だったのだろうか。消息不明となったジンに代わり、三島財閥の当主に返り咲いた平八は
デビルの力を持つカズヤをおびき出すため、ザ・キング・オブ・アイアン・フィスト・トーナメントの開催を宣言する。その裏で消息不明となっていたジンを救出した俺たちは、アジトに潜伏しながら攻勢に出るチャンスをうかがっていた。やがて三島財閥とジーシャによる戦争は苛烈さを増していき、ついに平八とカズヤの戦いに決着の時が訪れる。貴様からは全てを取り戻す。戦いとは最後にどちらが立っているか、それだけだ。決着はついた。しかしカズヤは三島財閥を壊滅させた後も世界を侵攻し続けている。平八なき今、カズヤを止めることができるのは俺たちだけだ。ああ、デビルの力を持つ者として、カズヤは俺が殺す。